はい、こんにちは。今日の新聞第13号です。早速記事を紹介します。今日も産経新聞からの紹介です。2015年4月6日トピックス、管制ミス、あわや衝突、徳島空港、滑走路に車両。4月5日午前11時ごろ、徳島空港に着陸しようとした羽田空港発 JAL455 便が滑走路上で作業中の車両を発見し、着陸をやり直すトラブルがありました。管制を担当する海上自衛隊徳島教育航空群によると、管制官が車両に無線で退避を指示するのを忘れ、着陸許可を出していたとのことです。乗客59人と乗員8人に怪我はなかったようです。飛行機と作業車両との距離は1000から1500メートルほどと言われており、あと5秒程度で衝突した可能性があったとされています。副操縦士が車両の存在に気づき、それを機長に伝えたことで飛行機は再上昇し、衝突が回避されました。作業車両は滑走路上で距離を示すランプを交換中だったとのことです。僕も年に数回飛行機に乗りますので、こういうヒューマンエラーに起因する事故は本当に怖いですね。記事には副操縦士がどうやって車両に気づいたかは掲載されていませんでしたので、ここからは想像のお話になりますが、午前11時頃ということなので、おそらく副操縦士は肉眼で車両を見つけることができたんじゃないかと思います。飛行機のコックピットっていうのは自動車や電車とは全然違うじゃないですか。たくさんのスイッチやレバーや計器があって、いつでも前を見ていられるとは限らないわけですよ。そんな状況下で、もし毎日の習慣だからってことでちょっとボケーっとされていたら、1000メートル先の車なんて見落としてしまうかもしれないですよね。それにこれがもし夜だったらって思うとゾッとしますよね。まあそもそも夜の滑走路でランプを交換するのかどうかは分かりませんので、想像の域を出ませんがね。いや、しかしこの副操縦士がグッジョブだったってことは揺るぎない事実ですよ。肩書きが同じ副操縦士でも、山に飛行機を落とした気違いなテロリストとはわけが違いますよね。管制官がミスをしたとしても、優秀なパイロットが適切な判断を下してこのような危機も回避できるわけですよ。自分の仕事に強い責任感を持った誇り高いプロフェッショナルを尊敬しちゃいますよね。これこそがまさに粛々と仕事をするということですよ。大変素晴らしいことです。粛々と言いますと、一部の気違いたちによって善良な県民の安全が外からも内からも脅かされている沖縄県では、知事が官房長官に向かって粛々とという表現を使うなという言葉遊びを仕掛けたらしいじゃないですか。ちなみにこの場合の粛々という言葉の意味は、おごそか、厳粛な様を指していると言えます。おごそかにも厳粛にも人を下に見るような意味はありません。心が引き締まる、真面目である、厳しさ、礼儀正しさを指す言葉です。この気違い知事は中国に日本を売り渡すことしか考えていませんので、断じてプロフェッショナルではありませんね。随分話が脱線してしまいました。今回は管制官のミスをカバーしたプロフェッショナルのお話でした。僕はこんな誇り高いプロフェッショナルたちが集う日本が大好きです。日本最高。はい、最後までご清聴ありがとうございました。チャンネル登録がまだお済みでない方は登録まで進めていただけると大変嬉しく思います。それではまたの機会に。ごきげんよう。さようなら。